警告がついに、自国で戦闘機開発に成功したんだぜ。それはそれは、って喜んでていいのかしら？しかも、なんと、エンジンはアメリカ製だ。え？ということで今回は、韓国自国で戦闘機開発できた、アメリカの言いなりになりたくなかった。韓国戦闘機 KF-21 初飛行成功に枠が、エンジンはアメリカ製なんですけど、お送りするぜ。お願いね。それでは皆さん最後までゆっくりしていってね。冒頭でも話したが、警告が開発している国産戦闘機 KF-21 が初飛行に成功したんだぜ。ふむふむ。それを機に警告のハンヨレが KF-21 開発に対する疑問、特になぜ国産戦闘機が必要なのかについてまとめているんだ。なぜ国産戦闘機が必要なのよ？そもそも、KF-21 は警告とインドネシアが開発中の第 4.5 世代の戦闘機なんだな。国産のアクティブフェイズドアレイレーダーなどの、高性能のアビオニクス、電子戦装置、IRST やデータリンクを搭載しているすごい機体なんだぜ。ほほう。第4世代戦闘機は、F-15 など大出力エンジンを装備し、空対空、空対地など様々な、任務を行うことができるマルチロール戦闘機であり、第5世代戦闘機は、F-35 なんかや F-22 といったステルス性能を持っている戦闘機のことなんだな。つまり、KF-21 はその間くらいの性能ってことね。そういうことだ。KF-21 はミサイルを収納するウェポンベイがなく、ステルス性能を追求しているわけではないので、第5世代には分類されないんだ。それでいつからそのポンコツを作ってるのよ？ KF-21 の開発計画は、2001年3月にスタートして、警告が保有している、F-4DE ファントム2と F-5EF タイガー2を更新するために開発が続けられてきたんだぜ。老朽化？ああ。これらの機体は老朽化が進んでおり、代替機が早急に必要だったんだな。なぜなら、警告空軍において、これらの機体は大きな勢力を誇っていたからで、生産数は250機以上とされているんだ。ふむふむ。警告は長らくアメリカ製の兵器を使用してきたんだが、最近では国産兵器の導入も、進めているんだな。そこで重要となるのが防衛産業の育成というわけなんだ。警告に何が作れるのやら。まあ、戦車や自走砲だけでなく、航空機の国産化を、進めているようだが、唯一成功したのが FA-50 なんだぜ。FA-50？ ああ。FA-50 は、小型練習機として開発が行われたものだったんだが、この、FA-50 は練習機としてだけでなく、攻撃機としても使用可能な機体なんだな。どういうこっちゃ？各国は、一つの機体で多様な任務を行うことができるよう望んでいるのが昨今であり、特に中小国は、なおさらなんだ。そんな中、FA-50 はこうした需要を見込んで作られたというわけだぜ。そういうこと。現在、この機体は、東南アジアなどの中小国の空軍に受け入れられ、多くの国に、輸出されているんだ。そして、KF-21 は FA-50 に次ぐ戦闘機開発計画というわけなんだぜ。成功例の FA-50 の後継機というわけね。ああ。開発を行っている渓谷国防科学研究所は、当初探査総発でラファールや、ユーロファイタータイフーン以上であり、F-35 未満のステルス能力を開発する予定となっているんだぜ。こりゃまた、随分とニッチなとこ狙ってるわわら。さて、そんな KF-21 だが、開発計画はなかなか進まなかったんだぜ。そもそも、次期戦闘機を KF-21 にするかどうかもすったもんだする始末なんだ。すったもんだ。しかも、高額な開発費がかかる新機種ではなく、実績のある、FA-50 にするという話まで出る始末だったんだぜ。もう、開発計画やめちゃいなさいよわら。さらに、警告の次期戦闘機計画が紆余曲折するあまり、共同開発に同意、資金提供を行っているインドネシアが不快感を表明するほどだったんだな。どんだけうまくいってないのよ、驚愕。まあ、KF-21 の開発にあたっては、戦闘機事業そのものに対する懐疑的な見方が多くあったんだ。これは、警告でなくても、日本など戦闘機の輸入だけでなく、国産を行おうとしている国でよくある議論なんだぜ。どんな意見なの？この議論で国産化に懐疑的な意見はある程度定型化されていて、国産戦闘機事業は資金と時間が、かかる割には、輸入に比べて性能が低い戦闘機となる可能性が高いというものなんだ。ほほう。つまり、お金をかけて新しく作るよりも、輸入した方が安上がりではないかという、ものなんだな。そもそも、KF-21 の開発では8兆8000億ウォン約9242億円もの費用がかかっているわけだ。こんなポンコツに9000億円以上もあら？その通りで、警告軍の内部からは、警告の戦闘機事業は、コストパフォーマンスが低いという不満が出ているくらいだぜ。そうでしょそうでしょあら？しかも、
KF-21 は2001年に開始された後も、事業自体が、遅れていて、その間に F4 や F5 の墜落事故が相次いでいるんだ。まあ、1、2件の事故はどこの国でもあることだから。これが、2000年以降に墜落や衝突を起こした F5 は15機にも上っているんだぜ。15機しかないのね。ありすぎでしょ。しかも、KF-21 は警告国産と称しているが、100% 警告が開発したものではないんだ。エンジンは、アメリカのゼネラルエレクトリック GE の製品で、KF-21 の試作機では国産化率は 65% となっているんだぜ。国産化率 65%? そんな警告が独自戦闘機を開発する理由として、2011年に、起こったタイガーアイ事件がよく紹介されるんだ。タイガーアイ?ああ。タイガーアイとは、警告が輸入している F-15 系戦闘機の胴体下に装着している。センサーのことで、夜や悪天候でも正確に爆撃するために必要な装備なんだな。ふむふむ。2011年8月、アメリカ国防総省の首席副次官補などの11人の調査団一行が警告を訪問したんだが、この時の彼らの調査目的は、警告が米国から購入した戦闘機である、F-15 系のセンサー、タイガーアイの無断分解疑惑からだったんだぜ。これはひどいわら。そもそも、タイガーアイはブラックボックス化されており、警告側が勝手に開けて整備や修理してはいけないんだ。警告空軍はタイガーアイの故障が多いので、異物が入っているか確認するために調査に来たと釈明したが、アメリカ側は大声を張り上げ、机と壁を拳で叩くなどして、警告空軍関係者をどやしつけたらしいんだぜ。どんだけ怒られてるのよわら。まあ、アメリカは、表向きではタイガーアイの封印無断既存を問題視してきたんだが、警告が、タイガーアイを分解し、開発中の戦闘機に流用しようとしている疑いの方がもっと問題だったんだ。ブラックボックスを開けるだけじゃなく、他の戦闘機に技術流用するというねわら。それに、アメリカは、警告が1970から80年代にアメリカの兵器を分解し、そのまま真似たことから、今回もそうしたのではないかと疑っていたわけだしな。余罪ありすぎでしょ。さて、そんなアメリカをはじめとする兵器生産国は、部品は売っても、技術は売らない方針なんだ。どうして?技術を売ってしまえば、他の国が同じような戦闘機を作り、自国製の兵器は売れなくなってしまうからな。ふむふむ。だから、アメリカをはじめとする国々は、兵器を売った後に部品と機体の、アップグレードを通じて稼いでいるんだぜ。戦闘機を30年使った場合、すべての運用費のうち、購入費は 30% に過ぎないわけで、メンテナンス費用が 70% を占めているんだ。ほぼメンテナンスで儲けてるのね。ああ。しかも、戦闘機の主要部品はアメリカから輸入する必要があって、故障した場合、アメリカから部品が届いて修理するのに6ヶ月から1年以上かかる時もあるんだぜ。その間、戦闘機が任務を遂行することができないじゃないの。そうだな。ハンヨレによると、空軍の主力機である F-15 系と F-16 は、修理部品の不足で、任務遂行に深刻な影響を与えているらしいんだぜ。やっぱりね。ここ5年間で、F-15 系は交換部品の不足により、飛行できなくなったことが、535件発生した上に、交換部品の不足により、特定の任務ができなくなったのが79件に上っているんだ。どんだけ笑?同じ時期、F-16 は交換部品の不足で飛行できなくなったのは548件、特定の任務が、できなくなったことは1202件も発生していて、F-15 系は平均16日間任務を、遂行できず、F-16 は平均92日間任務を遂行できなかったとのことなんだぜ。世界に誇るポンコツ国家だわわら。これらの問題を解決するために、警告は戦闘機を国内で、開発しているんだな。つまり、KF-21 は警告の機体を背負った戦闘機なわけだ。うんうん。2021年4月9日の出庫式で、当時のムンジェイン大統領は国産戦闘機が持つ長所は、言い尽くせない。我々が必要な時点でいつでも製作し、実戦に投入できる。いつでも部品を、交換でき修理できる。と述べているから、その機体の大きさがよくわかるぜ。機体でいっぱいねわら。それに、この方針は、ムンジェイン大統領の後継となったユンソギョル大統領も同じなんだ。7月19日の KF-21 の、初試験飛行の成功から6時間を、嬉しそうに笑顔いっぱいで自主国防に向けての快挙と発表しているからな。それだけ、警告が独自の戦闘機開発に期待をかけているというわけね。ああ。今後も KF-21 の開発からは目が離せないんだぜ。本日のお話はここまでだぜ。よかったら、チャンネル登録高評価お願いしますね。それでは皆さんまた次の動画でお会いしましょう。